しゃみを止めたいとき、どうしてる？実は鼻の下を押すと止まりやすいんです。鼻の下には人中というツボがあって、そこを指でグッと押すことで神経が刺激され、くしゃみの反射が一時的に抑えられるんです。もちろん完全に止められるわけじゃないけど、人前や電車の中で今はちょっと困るって時に役立ちますよ。なるほどって思ったら、いいね&コメントで教えてね。チャンネル登録すると毎日トリビアが届きます。